そっか、誰かに頭下げてもらわなくていいんだって。それはやっぱちょっとあって、どっかでやっぱさ、なんかしくじったらね、もちろん、まあ、いまだにもちろん師匠はずっと師匠だけども、2つ目の時やっぱ談笑に迷惑かけちゃうっていうのが怖かれね、いろんなことを制限した部分もあったんですよ。確かに。CD、じゃあ曲。吉祥さんだからね、人に曲を依頼して作ってもらうことはね、あったけど、自分で歌うって発想。歌がね、あんまりね、上手じゃない人なんですね。歌がね、何が合ってんだろうな、自分にな。考えます、なんか。はい、じゃあ続きましてですね、さらにこの真打ち昇進スペシャルということで、続いてご紹介するのは、この。